体重50キロを超えるイノシシが息絶えて倒れていた。その死骸にゆっくりと近づく巨大なコモドドラゴン。まさか、丸飲みする気なのか。巨大な口を大きく開き、イノシシの頭に噛みつくと、まるで獲物を一気に飲み込もうとしているかのよう。だが問題は、でかすぎる。喉を限界まで広げても、イノシシの胴体が詰まってなかなか進まない。それでもコモドは諦めない。首を振り体をねじり、必死に奥へ押し込もうとする。その目は獲物を絶対に離さないという執念に満ちていた。そしてついに、低い音を立てて、巨大なイノシシが体内へと消えていった。これはまさに野生の極限バトル。自然界の恐ろしさを思い知らされる瞬間だった。